思い出して。閉ざした記憶の扉をこじ開けてはいけない。この世にありえないことなどない。何だって起こりうる。人間界で悪さをする悪魔を魔界に帰らせなくてはならない。エロイム・エッサイム、エロイム・エッサイム、我は求め訴えたり。全ての人間にとっての幸せって、幸せ、つまり欲だ。悪魔はその匂いを嗅ぎつける。これで悪魔くんのハートは私のものよ。さらばメフィスト3世。ストロファイア、待て。救いに来たんだよ。悪魔くん、メフィスト。